違うだろう。小野、うん、じゃないですか。行くぞ。 また後かな、はい。カズラキリコが飲むウドのコーヒーは苦いまた考え事か、アヤそろそろ、精霊を下ろす準備をしとけよ 100年戦争が生み出したソドムの街 ちっこだよなあやみあとで家まで来てくれ親父がお前に会いたがってんだ売りの仕事はいつも突然だうわースペード 俺は速攻でシャワーも浴びずに勃起したリングマラをジーンズに収めて飛び出るあーここかええなん。

はぁこめ行きますよってめぇ、もい行ったやろ行っかけ見せてやるよ。 この野郎諦めが悪いなピニャ発見ピネ発見マジこのなあ早くニクラに持って行こうぜそうだなおいその犬俺が引き取ろうキキン犬一匹にこんなにこいつおかしいんじゃねえの黙ってろ行こうぜ したいかわいいな大地君。 助けた覚えはない。私、<laughs> あんた速ーとかいうサルベージャーでしょ最近売り出し中なんだってみんな噂してたよあたしランファこう見えてもちょっとメカには詳しいんだねえあたしをあれ そうだよあーめんどくせえマジで <laughs> いいですか <laughs> <laughs> では悪魔らしく行くぞ さあ行きましょう大丈夫です問題ないですカットしよう,うわあこれが SM ルームですかいろんな道具がありますねこんなに揃ってると思わなかったここがプレイルームで向こうにベッドルームがあるんだ後でそこへ行こうよ うるせえ見える見えるいきますユンジン物を見つけたぞこのサイズならマニピュレーターだけでいけそうだよしモニター左上のインジケーターをマニピュレーターに切り替えて目標に接近してくれサイトが反応すればマニピュレーターが使える 癖があるから、目標との角度に気をつけてくれ。作るか。そうか。ちょっと待って、もう一回来てやる。おお。あ、これか。<近>あ、上く、上く。<noise> ああ、たまらねえぜ。もう考えただけで。<noise> が勃起してしまうに

もうリロードがたまらないクリキャノンああ、でもこんなニューラングでもいいから一発ってみてよな今自分が置かれている立場ご存知ですか

ここああるこいつは…どうしたハイミ、見つけたのかああ、小型の閃光艇のようだがなんだ、どうしたんだ初めて見るタイプなんだ戦闘用みたいだぞそいつはいい、あげられそうかフロート2発ってとこだな だったら見逃す手はないな予定外だがいただいて帰ろうバランスを考えてフロートダウンを打ち込んでくれフロートシューターはレフトウェポンとして装備してある左上のインジケーターを L に合わせれば使えるはずだ弾は母船に用意してあるからなくなったら戻ってこいよあれが低いようにしているわみんな見たけよ結構効きくそうですね きついですよ。うん、横の軍隊九十度。やりますね。これですよ。うん、マルティスウォーターっていうんです。超巨大潜水戦艦。ブレッドノート浮上。ですよ。

じゃあ今日はもう帰っていいよあらはやみさんいらっしゃいそういえばギルドのカットしようう女の話って超うぜち、超ぜ仕事はホント簡単な仕事だからさまあ安心してよ、うん、すげえよ簡単本当だからホンだ簡単だった

オルシェ並みのエンジンだぜ。鎧発射管。これ、土壌系いるのかな。 <music> っていうんじゃねえだけのくせにというわけで今回の第1回目の舞会はここで終わります来週もキリコと地獄に付きあってもらう